こんばんは、澤田研二です。日産ミッドナイトステーション、火曜の夜はですね、毎週澤田研二が気ままにお届けする60分でございました。いやー、もう先週は本当に生放送でですね、ジュリークイズをドバーッとやろうといたしましたら、本当にもう電話が殺到いたしまして、電話局が本当にもうパンク寸前ということで、もうやめろという合図が出ましてですね、これ以上続けると今後こういうことは一切やらせない、そういうお達しがございましてですね、もう大変皆様には本当にご迷惑かけまして、僕も最初の方はうわ行くぞっていう感じだったんですが、そのうちにだんだんこう、気分が慣れてきましたけれども、まあしかしは苦がなく終わって、安心しておりますが、皆さんにご迷惑をおかけいたしました。一つ今日は本便にお届けしたいと思いますので、澤田研二夜は気ままに聞いて安心夢心地という感じで行ってみたいと思います。よろしくどうぞ。いやーどうも本当にね、もう先週はご迷惑をおかけいたしましたけれども、いや本当ね、僕はもう何問までできるか、20問が目標やったわけでしょ。だからドーッと行こうってガーやったら、もう始まってすぐですよ、もうやめてくださいやめてくださいっていう合図がありましてですね、でもあとはなんていうんですか、もう絶対要するにかからないわけでしょ。だから16行ったのかな、16問まで。で途中からね、もう最初はもうテンポ上げてどんどん行こうっていうのがもう中止ってなったわけですから、もうなんかゆっくり喋らないかんのかなっていう気になってね、途中でもうそういうこともありまして、いろいろと本当にもう生放送緊張の連続という感じでだったんですけども、お便りももう早速いただいております。札幌市の矢部美幸さんからいただきました。こんばんは、ジュリー。3月3日放送のジュリークイズの時、私は友達の家に泊まりました。一人だとドキドキするので、二人だとどうにかなるというのと、私の家はマンションの中なので、ちっともラジオの、聞こえが良くないので、こういう時は少しでもよく聞くためです。友達は手を震わせながらダイヤルを回し続けました。それを見て私も震えながら、ハラハラしながらラジオに かじりついておりました。ところがなんと、途中で打ち切りという絶望的な言葉、あまりにもひどい仕打ち、二人ともぐったり力が抜けてしまいました。僕だけじゃなかった、皆さんも力が抜けてしまったんです。力が抜けてというやつでございますけども、この埋め合わせをお願いしますか。はがきで受け付けるというのはどうでしょうか。私たちにもう愛の手をと、そうなんですけどもね、まあこれからあの一月に一遍は、まあ生放送でですね、なんか生々しいことをやろうじゃないかという、そうなんですよ、もう今月で終わるわけじゃないんで、4月からも続く予定でございますからね、毎月一度は生放送を生々しくお届けしようというので、まあいろいろ考えて、もうそのうちに穴埋めもできると思いますので、しばらくお待ちいただきたいと思っております。はい、タイガースの方もですね、ご覧になりましたか、ザ・ベスト10スポットライトというやつに出ましたね。まあどうだったんでございましょうか、皆さんの方でどういう風に感じていただいたんでしょうか。ちょっと心配もしたりなんかしとるんですけど、リハーサルの方も、本格的になってまいりましてね、もうコーラスなんかバッチリになってまいりましたよ。昔よりも上手くなったという、そのコートについてはあとタイガースのコーナーでお話したいと思います。それでは早速、本日の第1曲目、リクエストもたくさんいただいておりますよ。今日はね、もう皆さんからのお便り、それからリクエストに基づいてこの番組をやっていきたいと思いますが、色付きの女でいてくれるようにたくさんのリクエストいただいております。兵庫県の当時さつきさん、20歳の方、中本ハム子さんは奈良県生駒市の方、手塚山高校3年生18歳、山形県東根市かな、横尾美和さん18歳学生さん、千葉県松戸市の西村悦さん、宝谷市の矢田玲子さん、宮崎県延岡市の磯村佳代子さん、神奈川県川崎市の小野智恵さん、それから品川区の東目由美子さん OL の方、それから金城美智子さんは小金井市の方、板橋の大野直子さん、それから神戸市の森田よしちゃん、以上の方からいただきました。色付きの女でいてくれよ、タイガースです。そうですか、はい、しめいとくさん、はい、最高の気分です。うわ、はい、しめしろうさん、タイガースに入ってて本当に良かったと改めて思っております。どうもありがとうございます。まあ素晴らしいこと、本当に魅力いっぱいの皆さんです。それじゃお願いできますか。生のステージで、はい、ベスト10でタイガースご覧いただけるのは今夜最後になると思います。いってみたいと思います、はい、第10位、色付きの女でいてくれよ、レッツゴー。もうこのステージは二度と見られないと、よく一曲聴き逃すない、また変わる動画一つ一つもしっかり目に焼き付けておこうというこの気持ちは、私ばかりじゃなくて今日このステージのお客さんもみんな同じだと思います。色付きの女でいてくれよ。
またまたお便りが届いておりますが、まだ北海道は雪の真っ只中なんでしょうね、これは網走の、田口和江さん、32歳の方からいただきました。言ってよかったんかな。こんばんは、ジュリー。私は今夜猛烈に嬉しいのです。それは2ヶ月ぶりに夜は気ままにの電波を捕まえたから。ほう、2ヶ月前札幌から万が一で有名な網走に越してきた時はラジオをどうひねってもなぜかジュリーの声が聞こえなかったのです。地理的条件が悪いのかと悔しい思いでした。ところが今夜、これは2月16日ですか。あ、そうですか。何かに導かれるようにチャンネルを回したら、あ、懐かしい夜は気ままに不安の1年岩をも通すというところかな。ジュリーの愉快な話が1時間も聞けるこの番組は貴重です。命のある限り続けてください。命のある限り。はい、7月からもね、続きますから今から言うのは早いね。嬉しがりやな、わしも。しかしね、網走っていうとこは行きましたよ。いつだったか渡辺プロのカレンダーの、正月になったので、その日の出、初日の出を狙っていこうつんでね、ロックンツアーの時にですよ、の夏の時に最初は沖縄で狙おうっつって沖縄行った、ね、その時たまたま行った日は台風ですわ。でもうすごいか、もう雲は出てくるわ、雨は降るわ、でいかんっつって今度は、まあ、南の果てまで行ったから今度は北の果て行こう、オホーツクの日の出を狙おうっつってはね、行きました。取れましたけどもね。しかしあの辺も今の時期はね、まだまだ雪が残ってて、なんかズボズボズボって感じがしてるんじゃないかと思いますね。もう吐く息なんか白いどころか、そうや、なんか西城秀樹君がニューヨーク行った時に、あのカンパニーやった時はなんか鼻毛が凍ったとか言ってましたから。鼻毛が凍るってのはどういうね、想像もつきませんがね。春が来るのが待ち遠しいと思いますけど、はい、ありがとうございました。それではですね、もう一通、今度は品川区の牧野明美さん、高校2年生ドスエーって書いてありますが、はい、ジュリー、お元気ですか。少しは暖かくなってきたようですが、2月14日のバレンタインデーにチョコレートをあげたけど振られてしまった私には、まだ冬の冷たい風は私の心を寂しく吹き抜けていますそうか、狙い、もう数打ち当たるじゃなくて狙い打ちしたわけか、それでも外れたか。ただしかし男はその人一人だけじゃないから、また来年違うやつにポーンとぶつけたらいい、ね。ところでイギリスで今すごく流行しているポップスなん、なんだか知ってますか。オージュリーという題でシェイキンスティーブンスが歌ってる、ジュリーの連発ですと、ジュリーのテーマ曲にしてはいかがですか。ぜひ皆さんにも聴かせてあげてということでね、探してみました。ありまして、すごいなんか3等賞ぐらいまで行ったとかっていう噂でございますね、イギリスの方では。でリクエストもいただいてるんです。岡山県の山口美佐子さんですかね、それと大田区の西村美しい音と書いて美穂さんかな、間違ったらごめんなさい、14歳の方、リクエストいただいております。それではシェイキンスティーブンスでオージュリー。
モロプレスリーにそっくりな子をねわざとあれやってるんだと思いますが、シェイキン・スティーブンス、オー・ジュリーもしかしジュリー・ジュリーの連発でございましたね。うん、なかなかしかし、ね、コード3つしか出てきませんでしたよ。はい、はい、またまたお便りを紹介させていただきますが、男性の方からいただきました。新潟県の中村隆也さんかな、こんばんは健二さん、初めておはがき出します。聞いてください、僕たちは、あ、俺たちはって書いてあるな、俺たちはなんで読み間違えんの、俺たちは今バンドを結成中、ロックね、結成中です。メンバーはボーカルの田村秀夫、エレキの、羽部富幸かな、宇部羽部、うん、羽という字にね、部屋の部という、ね、部屋の部っていうのもおかしいんですが、ベースが俺で、うん、ドラムの中村邦弘、そして仮のキーボードの、仮のキーボードっていうのは臨時雇いっていうやつですか、錦織ゆか子の5人です。そこで健二さんに頼みがあるんです。それは俺たちのために詩を書いてもらいたいんです。無理な頼みですがよろしくお願いします。サインもください、電話もください、何やくださいばっかりやないか、これは健二さんにしか頼めないのですと、いうことでございますが、ね、しかし、うん、どういうバンドで、まあ、そのロックっていうけど、じゃあ試しにあのカセットで録音でもして送ってくれたらどうじゃ、うん、ねえ、それであの検討させていただこうかなと思ったりはしておりますが、うん、試しにね、試しでいいよ、うん、送っといでよ、うん、はい、そういうわけですけれども、さてさて、またまたリクエストにお答えしてね、今度は2曲続けて聴いていただきたいと思いますけれども、今度は1曲はですね、J ガイルズバンドの落ちた天使というね、ご機嫌な曲ですが、これはリクエストいただきましたのは茨城県水戸市の田中純一さん、それからもう1曲はですね、ビリー・ジョエルの She's Got Away、このリクエストは千葉県佐倉市の前田美奈子さん、16歳高校1年生の方、なんか好みをもう読まれてるという感じですけどね、このお二人のリクエストの曲2曲続けてお届けします。落ちた天使、 J ガイルズバンド、 She's Got Away、 ビリー・ジョエルです。My blood runs cold.
what it is, but I know that I can't live without her. She's got a way of pleasing. I don't know why it is, but there doesn't have to be a reason anyway. She's got a smile that heals me. I don't know why it is, but I have to laugh when she reveals me. She's got a way of talking. Don't know why it is, but it lifts me up when we are walking anywhere. She comes to me when I'm feeling down, inspires me without a sound. She touches me and I get turned around. She's got a way of showing how I make her feel, and I find the strength to keep on. She touches me, I get turned around. She's got a smile that heals me. I don't know why it is, but I have to laugh when she reveals me.落ちた天使 J ガイルズバンド She's Got Way ビリー・ジョエル続けて聞いていただきました。リクエストにお答えしましたけれどもね、それからこんな、まあ面白いお便りといいますか、目黒区の田中菊江さんからいただきました。毎日寒いですが元気に食べてますか。僕は食べてないの知ってるでしょ。随分胃が小さくなりましてね、一時は1日2食とかそういう、まあ、忙しさにかまけて食べなかったりしてました。最近はちゃんと3食ね少なめに食べるようにしておりますけれども、ちょっと前の話になりますが、ジュリーは魚を食べてしまう名人と聞いたので質問です。あのカレイの煮付けをきれいに始末してしまう方法を教えてください。特に、カレイの魚のその背びれと腹びれのその内側のところの、要するに早い話が縁側と言うてるところだと思うんですが、難しいと。この部分は一体食べられるのかな。いやもう食べられないところはどこもないんですね。まあ骨はねそのわざわざ噛み砕いてまで食べることはないんですが、特にまあ魚というのはね骨の近く皮の近く、これが美味しいんですよ。脂が適当に乗ってて、どんな魚でもでね、カレイなんかでも要するに頭の部分ね、目のすぐ下のほっぺた、それからエラのついているところあたり、骨の近くには美味しいところがいっぱいあるわけだから、それが証拠によくお魚なんかのね鯛の頭なんかにしても必ずそのおつゆで出汁を取ったりするわけでしょ。だから頭が一番うまいわけよ。特に目ん玉なんてものすごくうまいんだから。さあ女の人嫌がるかもしれないけどね、最後のこの真珠玉の腐ったようなやつが出てくるまでこうくっちゃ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 噛んでやね、あれは最後まで噛む人はよっぽど気持ちいい人だと思うんだけど。まあでもしかし本当あれはもう最後までコッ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 削ってたらね、なくなってしまうよ。本当食べられないとかどこもないんだけど、骨以外はね。で骨もね一つずつこう外していくわけ。そうすると中にくちゃっとしたね、要するに髄やね、髄、そのゼラチン質のとか、あれがうまいのよ。
もうまめな時はもういちいちこうやって特に大きな魚の場合はボコッとおるでしょ。そうしたらそれこそ1センチぐらいのその髄が入ってるわけだから、例えばイタリア料理オーソブッコなんていうのは牛肉牛のその背骨のその髄を食べるっていう料理があるぐらいやから、ドロッとしてまあいやらしいといえばいやらしいけど、これはなんとも言えないこれ美味ですよ。だからこの要するに縁側の部分ね、で縁側の部分っていうのはこれはまあ一番早い方法はやっぱり手もお箸も使うっていうのが一番いいんだよね。その手坂持ったら食べられへん。それとどうしてもお箸で上品に食べたいという方は、要するに目の方から尻尾の方までずらっといっぺんに縁側のそのブツブツをいっぺんに取ろうとすると絶対これは取れないの。だから一個ずつまめにねまあ目の近くの方から行くんだったら縦に使うわけ。縦っていうことは要するに何て言うの、自分を基準にして垂直にこう箸を使って一つずつこうやって削っていくわけで、いっぺんに食べようと思わないで全部こう掘り起こしてすぐ取れるから、油がいっぱいついてるから、ポコトロトロトロってそれを全部まめにやる。もうずっとやっても100もないよね、ご飯掘り込んどいて今入れたやつを食べながらやね。でそのこれから取る部分だけ噛もうっていう気になってやね、88回米噛んだ方がいいねから、で1個うんこ半個半個うんうんってやってるうちに取れるからあとはもうずらーっと取ったらまだついてると思ったらやね、やっぱりそこのとこだけずーっとその別にして口の中掘り込んで美味しいとこだけ全部吸い取って骨だけパッと出す、これやね。で出すのは行儀悪いっていうしつけをされたうちもあるかもしれないけども、それはちゃんと TPO を分け前てればいいの。だからうちでやる分には別にやるわけ、外でやらへんからって言えばいいんやな。だからそういう公式の場ではそれぐらいとあんまやっちゃいかんけども、そういう許される場所っていうのを判断して、わしなんかしょっちゅうやってるからなんだもん、手も使うわ何ふなもん、チビも舐めるわ、うんま、そうやって食べないと美味しくないもので、ましてこういうことっていうのは習慣であってさ、そのマナーっていうのは習慣であって、そのなんていうのこう場所場所によって違うのよ。だから美味しいもん食べたかった、美味しく食べたかったらもう構わずやね、それでいかないか、なんかものすごく食い地が張ってるみたいね、もう全然食べてないからもう食べたいなと思って、もう急に腹減ってきた本当にはい、そういうわけでまあ腹減った何が言いたいかと言いますと、もうお便り何でも結構ですから、一つね、リクエスト、面白い話、質問何でも結構です、どんどんお寄せいただきたいと思います、待っております、腹減った。それではこの辺でまたリクエストの曲をお届けしたいと思いますが、ロサンゼルスの空港前のタワーのね、はがきに、リクエストくださいました、埼玉県浦和市のさつみかおるさん、17歳の高校2年生の方です、プロコルハルムの青い影を聞いてください。Told his tale.
to see. But I wander through my playing cards of 16 vessel virgins were leaving for the coast, and although my eyes were open, they might just as well have been closed. And so just go sleep, turn the water, shit I fail. いやー懐かしい青い影プロコルハルムでございましたけれども、またまたお便りどんどん行きましょうね、これは名古屋市の立花京子さん17歳高校3年生の方からいただきました。私は生まれて初めてフルコースディナーなるものを経験してきました。というのも高校3年生最後から2番目の学校行事、としてと、一番最後は卒業式だよと。あ、なんか先週あたり赤坂界隈こう夕方っていうかこう車で走っておりましたら、なんかあの着物着た女の人がいっぱい、これなんか別に成人式じゃないなと思ってね、あそうか卒業式ぐらいしか考えられないな、ちゃんと振り袖とかね、あの白いショールなんか肩にかけたりなんかして、でその卒業式が終わった後なんでしょうか、赤坂界隈のスナックだとか喫茶店とかここ出てきたり入ってきたりするそういう女性を見かけ ましたけども、なんか下が回らないようになってきた。どないでしょう。続けます。テーブルマナー、何の話をしてんの。テーブルマナー、これから先結婚式に呼ばれるだけでなく自分も式を挙げると見込んで、でも実際フォークとナイフの音を立てないようにって頑張れば頑張るほどカチャカチャとなっちゃうし、スープは音を立てないようにと気をつければ気をつけるほど不気味なズズズズという音がそれに何よりフルコースというんで2時間近くかけて食べるわけでしょ。ほんまかいな。もうさ、2時間っていうのは日本人にとってはね
これは苦痛ですよ本当に。もう大体日本人の、あの食事の平均的時間というのが長くて30分でしょ。もう平均的には15分だね普通昼ご飯。あの15分であの近く の, そのご飯屋さんへ行く、15分で食べる、15分でちょっとブラブラ散歩したりなんか休憩するだね。であと15分でまた会社に向かうと。で早めに会社に着いて机の前へ座って、でそうこうしてるうちに1時間経つという。これは日本の平均的な昼飯やからね。まあしかしあの本当あの何度も外国行ってますけれども、あの実際問題あの日本人のスタッフで行ってもね、向こうのレストランで食べるとそれこそ2時間3時間かかるのはもう平気だよ。そういうのはもうはっきりと確認して以来よ、あこれはこういうもんなんだと、郷にいれば郷に従えと言うけどこれじゃいかんとね、やっぱり僕ら日本人だ、ちゃんとしっかりフィルムも取って帰らないかん、音も取って帰らないかんとなったらね、やっぱりもう弁当を作って持っていくわけよ。これやったらそれはいくら外人でもやね、1時間もありゃ食べますよ、一緒に働いてくれる外人でもね。で最高かっていう感じだね。そうなんですよ、これが嫌だね。しかし僕はあんまりねフォーク&ナイフっていうのは僕実際役に立たないと思うんだ。でマナーっていうのはね、だからその使い方は上手になった方がいいと思うの。だからちゃんと最後の残ったそのご飯粒にしたってちゃんと きれいにフォークとナイフを使ってその一粒残さず食べれるようになるということは必要だけれども、その作法までね必ずフォークは左手で持つとかっていうじゃなくて、ある程度切ったら右手で持ち替えてもいいわけやしね。で僕なんかほとんどあの柔らかいものを頼むときはその肉とか硬いもんじゃない限りはね、フォークあのナイフを使わなきゃいかんもんじゃない限りは全部フォークで済ましてしまうもん。魚なんかもフォークでクッとこう切れるわけやからね。それからスープのその食べ方も手前にこうスプーンを持ってくるんじゃなくて、まずそのね、テーブル側へグッと押し合ってすくって、それでその口のまた持ってくると、だから U の字を描いてこうって、あんなことやってられんっつうねん。そんな家には直接スープからすぐ口へ来たらいいねんから、うん、多少音をしてもこれはね音出す出さないっつうのはね、あれです、もうこれは生まれてこの方ずっと音を出すことに慣れてる人はね絶対治りません。気をつけても治りません。これはよっぽど気をつけないと治らないもんなんです。やっぱ熱いものを食べるときは空気を入れたらね、空気を入れてずっとこういくとそのある程度冷まさって飲めるという、これは生活の知恵だったんですよ日本人にとってのね。それをその洋食でいくとスープ食べるときとかスパゲッティ食べるときに、うどんですわ日本で言ったら、うどんはやっぱりずっといった方がね、あの冷まさせるという効用もあっていいんだけど、向こうではずっずっといくとなんかみんなでじろっと見られたりなんかするというね、これがありますが、これもねなかなか治りません。だから意識しなくていいんです。だからそういうところで食べなければいいんだもん。高級レストランで食べなければ、大衆レストランで行けばいい。外国にも一品からキリまでレストランございます。だからナプキンもきっちりね、そのちゃんとナプキンを取りくださいと言われるようなとこ行かへんかったんやねん。なんか紙ナプキンしか出てこないようなそういうレストラン行けばいいんやからね。そういうことでございまして、もう食べることにね体裁かもったら美味しく食べられません。僕はそう思うんですけどもね。はい、なんか長々と喋ってしまいました。そういうことでございましてね、そうこうしてるうちに時間の方もだいぶ押し詰まってまいりました。ところが最近は3月の後半から4月の前半にかけて LP を制作するんですが、その前の、まあ、曲の創作段階でありますね。で曲作りで今忙しい毎日を送っておりますけれども、まあ他の人たちにも、注文があったりなんかしたら書いたりなんかしておりますけど、この間書いたのは堤大二郎君と頼まれて書きました。その他いろいろメロディーメーカーとしても売れておりますけれども、しかし自分のが売れんことにはね人のばっかり売れるようになったら困るから、しかし人の売れてくれて自分の売れる、これが理想ですからね。まあなかなかそうはうまくいかないようでございますけれども、はい、そんなわけでそうこう言ってる時にやっぱり人の曲も書けないかん、やっぱりお世話になってるあの人に、たまには書くよう B 面をという感じで、歌詞さんの曲でございます。今日最後は火曜日までお元気でじゃなくて月曜日までお元気で。考え事するのはよせ、1秒早くこの部屋
出たって歴史は変わりはしないぜ今は Dream Dream Tonight ドラマチックな夜今夜はプリンの香りにあむせぼう地球の女たち愛は一人のものじゃない地球の男たち何も言わぬが花月曜日まで会えないけれど明日のこともわからない二人 Dream Dream Tonight 返したくないのさ本当はこの世の果てまで眠ろう愛は一人のものじゃない地球の男たち誰のものでもないのさ地球の女たち愛は一人のものじゃない地球の男たち今日の沢田研二夜は気ままには皆さんからのお便りそしてリクエストに基づいて番組を進めさせていただきました。さて来週の、夜は気ままにはですね3月17日日本武道館を皮切りに行われるザ・タイガース同窓会の前日を記念いたしましてザ・タイガース同窓会前夜祭ということでね皆さんからのタイガースに関する質問思い出リクエスト、これらをですね、いつもより多くご紹介したいと思います、ですからどんどんねお便りいただきたいと思います。待っております。悪い風が流行っておりましてね本当にもう引いてない人の方が少ないんじゃないかっていう感じがいたしますけれどもね何やら、本当にもう風が蔓延しておりますが、引いてる方は早く治していただいて、もう我慢のしどころですよ今が、もうちょっとやこちょっとなんとかそんなこと言っても無理していかんちゃんと治してあのね、頑張っていただきたいと思います。そういうことで、来週も元気な姿で、僕はお耳にかかりたいと思っております。それでは来週までバイバイ。ミッドナイトステーション。